オリックスですけども、先日、日本シリーズが終わったということで、約1週間経ちましたけどもね、非常にこう熱い試合が続きまして、一方で、日本一になれたんですけども、ヤクルトとの違いっていうのも実感したんじゃないかなと思います。改めて、去年試合をしましたけども、戦力の上積みっていうのは、連覇したい。日本一になったからこそあえて言えることかなと思います。はい、来年一体どういう選手が台頭するのかわからない中でですね、増え含めた補強っていうのは必要不可欠なんじゃないかなと思います。そんな中でですね、オリックス、いろんな補強がある中で、FA とコーチの補強にはこれまでずっと注力してきたわけですよね。今年はね、日本ハムの近藤、そして西武の森選手に獲得調査をしているというわけなんですけども、去年はしなかったですが話題には上がりました。2020年と中日の大野投手、ソフトバンクの長谷川選手、西武の増田投手の獲得調査を行ったということなので、 FA には抜かりない体制で、準備をしていると。でもう一つですね、コーチの補強もやっぱり否めないわけですね。オリックス、例えば楽天から小屋野さん、そして日本ハムからは中垣さん、入木投手コーチ、厚澤コーチ、高橋コーチ、広島からは水本ヘッドそよぎコーチを招集したということでございます。このチャンネルでもたびたびですね、ロッテの森脇さん、川越コーチであったりとか、前回ね、中日の春さんもご紹介しました。去年も阪神のヘッドに、今年決まりましたけども、馬場コーチとか平野啓一さん、浜中さんがどうですかというような話もしたんですが、今回はですね、横浜でも日本ハムでもなく、サムネの通りでございまして、佐藤コーチについてご紹介をさせていただきます。西武ライオンズからご紹介をするということで、佐藤コーチですね、非常に有能なコーチと言われておりまして、対談を聞いて惜しむ西武ファンが多数続出したということでございます。間違いなくフロントには必要な人材だというふうにファンからも言われていて、ファンだけではなくて選手からの人望も非常に厚い方でございます。はい、選手としてはですね、3度優勝を経験してます。まさにこの西武の黄金時代を築き上げた選手だったんじゃないかなと思うんですが、2004年の日本シリーズではですね、チームトップの打率を残してですね、チームに貢献をしたということでございます。2016年から4年間ですね、一塁コーチに就任をしまして、2018年、19年には連覇しました。一塁ランナーコーチャーとしてですね、やっぱりまさにこの山賊打線を率いたわけですけども、今ね、広島には秋山翔吾選手であったりとか、楽天には浅村選手であったりとかですね、4番の山川選手、源田選手らを率いてですね、こう一塁ランナーコーチとして連覇に貢献をした方でございます。オリックスで走塁コーチで言えば、やっぱ補強は必要不可欠なんじゃないかと言われておりまして、外野守備コーチ、佐藤さんがね、外野守備コーチなんですけども、風岡さんと小島さんになります。はい、どうしてもですね、ここを補強したくないですか、個人的に思ってるところなんですけども、なのでそれだけ有能な人であれば、ちょっと佐藤さんどうですかということなんですけども、オリックスの打撃コーチという括りで見てもですね、1軍は小屋さん、そよぎコーチ、辻コーチ、2軍は高橋コーチということです。で、佐藤さんは打撃コーチだけじゃなくて育成コーチも経験したことがあるということで、オリックスの育成コーチ調べてみたところ、ご覧の面々でございました。ここにですね、佐藤コーチが加われば、めちゃくちゃオリックス、人材豊富なチームになるんじゃないかなというふうに思っているんで、オリックスの走塁コーチで見ていっても、1軍に風岡さんと田口コーチ、これが1塁と3塁ランナーコーチですけども、で2軍は小島さんと松井さんなんですね。これ絶対違うと思うんですよ、この他の人材いなかったのかということなんですけども、やっぱり2軍3軍ね、よりこうおろそかにはできないんじゃないかなというふうに思うので、このあたり含めてですね、佐藤さんそんなに有能なのであれば、ぜひオリックスには来てくれないのかという話なんですね。で2軍でもね、野手総合コーチという形で有能さを発揮していたそうで、西武の2軍のね、金の卵たち、ご覧の面々かなと思うんですが、山村選手にはじめ、ドラ1の渡辺選手であったりとか、源田2世と呼ばれている滝沢選手とかですね、ブランドンもすごく良かったですし、アマ150周年記念でもショートでスタメンに出てましたけど、長谷川選手とかも非常にこういい選手だというふうに言われてますけども、非常にこの2軍の野手のコーチングっていうのも長けている方だそうです。オリックスですね、非常に金の卵が多い球団で、毎年毎年ドラフトで金の卵を、こう増やし続けているわけなんですけど、2軍でですね、ぜひ指導を仰いでほしいなと思う選手で言うと、来年ね、こう改めてデビューするんじゃないかなと思っている現健大選手にはじめ、野口選手であったりとか、ドラフト2位今年ですね、内藤豊選手であったりとか、北亮斗選手、今年のドラフト4位の杉沢選手とか、池田亮あたりの育成にぜひ、
携わっていただきたいなというふうに思っているわけです。ただですね、佐藤コーチね、西武なんて、いやいや、オリックスゆかりにも何もないんじゃないかと思った方もいらっしゃるんじゃないですか。実はですね、現役時代、被っている方がいらっしゃいまして、それがですね、我らが中嶋監督でございます。日本ハムとオリックスと非常にそういう印象が強いかなと思うんですが、意外にですね、横浜 DeNA、そして西武でも在籍をしました。非常に長かった、中嶋監督ならではなんですけども、西武時代に選手として2年被ってます。はい。なので、このあたり含めてですね、ぜひ来ていただきたいなというふうに思っているのと、友也選手がですね、めちゃくちゃ好きな人材が、オリックスに加入したっていうふうに言われてるんですね。ここが佐藤さんと関係性があるかもしれないなというふうに思いました。なので、中嶋監督だけではないですよ。そして、広島の新井監督、今年から就任。新井監督と佐藤さんめちゃくちゃ仲いいんですね。となると、広島の人とも、関係性があるということで言うと、水本さんであったりとか、そよぎコーチとも関係性があるんじゃないかなというふうに思って、改めて、ご紹介をしました。はい。オリックスですね、選手のところでも補強っていうのは必要不可欠なんですけども、走塁コーチであったりとかですね、外野守備コーチを見ても、まだまだそのコーチの人材不足っていうのは、オリックスは深刻化しているなと思いました。優勝も、選手としても、コーチとしても優勝経験をしていますし、連覇したチームの一塁ランナーコーチャーっていうのはね、オリックスだいぶ欲しいと思うんですよ。で、それだけね、有能で、フロントにいるべき人材だって言われるぐらいの、人格者というか、才能の持ち主だと思うので、そういうことを考えるとですね、ぜひ、オリックスに佐藤コーチは来てほしいなというふうには思います。このチャンネルでもですね、ロッテの森脇さん、川越コーチ、そして中日の春さん、広島だと森笠コーチ、上田コーチらを、ご紹介しました。日本ハムの武田勝さん、金子誠さんも、ご紹介したわけなので、この中で、誰が来てほしいなというふうに思っているんですけど、どちらにしてもですね、やっぱりこの走塁コーチあたりは、ちょっと補強してもいいんじゃないかなというふうに思いましたし、せっかくというかね、他球団から対談をしたわけなんで、オリックスが手を挙げたら来てくれる可能性も、なきにしもあらずかなと思いまして、いろいろね、コーチに関する動画をご紹介しております。はい。毎度のことながら聞いてるんですが、皆さんどうですか？このコーチの招聘であったりとか補強に関してどれだけ日頃から注目をしていますか？個人的にですね、僕はオリックスという球団は選手の補強以上にコーチングの補強をまずは中心にしているんじゃないかなというふうに思っているので、複数ですね、動画の方で取りまとめているわけなんですけども、コーチに関してはね、生え抜きが多い方がいいとかはないと思うんですけど、広島が割とね、生え抜きの色が強いというか、藤井さんが今度ヘッドコーチ就任しますけども、以外は森笠コーチとかも全員玉木コーチとかも生え抜きだと思うので、そういうことを考えるとですね、ジャイアンツは監督は生え抜きじゃないといけないみたいなことありますけど、コーチは全くそんなことないじゃないですか。広島はコーチまでその生え抜き精神が強いっていうことを考えるとですね、僕は他球団でいろんな経験をした人を関係性から引っ張っていくオリックスのスタイルが割と好んでいる。どんどんそうするとね、広がっていって人材が確保しやすいと思うので、そういうことを考えると、ぜひこの佐藤コーチも、中嶋監督、そして森友哉が好きな人材スタッフ、そして、広島新井監督との仲の良さからですね、水本ヘッド、そよぎコーチとももし関係性があればぜひオリックスにということでございます。なのでこのあたりについてですね、ぜひコメント欄の方に残してもらえたらなと思います。ということで今回の動画は以上とさせていただきます。最後までご視聴くださりありがとうございました。チャンネル登録お待ちしております。